皆さんご機嫌いかがですか。日本カラオケ街歩き、こちらの場所はですね、重曹にございます、ホテルプラザ大阪さんでございます。いやー嬉しいです、ここはあのね、歌手の皆さんも仕事で、来たことがあるあるって皆さんね、おっしゃってますが、とても素晴らしいホテルでね。そうですね、はい、こちらのカラオケルームの方からですね、今日はお届けしたいと思います。最後までお楽しみください。お楽しみください。水沢明美さんです。はい、よろしくお願いいたします。前回は食欲の秋ということで食べ物の話をしましたがそうです、ね、このコロナ禍で、はい、もう長いですが、そうですね、ちょっと生活がいろいろ変わったというお話あちこちで聞くんですよね、うん、そうですね、あの新しい趣味を始めたとか、はい、何か変化ありました。はい、私あの一時期はね、あのトマトとかナスとか、あのベランダにあの植えましてね、家庭菜園、ま、そうなんですよ。だから緑があるだけでも随分ほら心が安らかになるじゃないですか、うんうん、でもね見事に何もできませんで、まあなったんですよ、あのミニトマトがなったんですけど、1段目2段目までなって、あとはなんかだんだん痩せ細っていって、で何が悪かったのかよくわからない間にもうトマト終わってしまいましてね、食べられなかった。そうなんですよ。でナスも結局はならずじまい、これでね今、ピーマン、はい、ピーマンが今頃になってちっちゃなのがね、でもあれ大きくなりそうにないんですよねだからもう今年はやっぱ失敗したかなと思ってますどなたか上手にできる方法教えてください。教えてください。もう本の通りしたんですけどやっぱダメですね。自分のところで作って食べるのが楽しいんでしょうね。そうなんですよ、まあ、なってるの見るだけでもね楽しいです、 そうですね、はい、また食べ物の話になってしまいましたがすいません。さあ今日ははい、あのカップリングのすみれの子のカップリングの曲で、はい、虹の橋歌わせていただきます。はい、それでは虹の橋、水沢明美さんです。雪よしぐれの冷たさに心震える夜もある。夢を捨てずに暮らしたらいつかいい日が
れでいいじゃないか。誰に見られることもなく、いつも咲いてる白い花、いつも自分を信じたら黒坂道越えられる。雨のち晴れでいいじゃない。柏田由里さんです。よろしくお願いいたします。前回はあの京都の、ね、有名店どれどれどの、ね、娘さんということで今継いでおられるという話をしましたけれども、頑張っております。で、まあ、歌好きの人がたくさん来られますわな、はい、やっぱりあのでカラオケ大会、あの京都のチャンスチャンス歌謡大会で、はい、なんか聞くところによると、はい、そのカラオケ大会の、優勝か準優勝かそのはいね、優勝 の、 あのプレゼントとして作詞山本和恵さん、作曲や安田勝則先生にあの1曲いただきました。オリジナル曲をいただいた、はい、商品として、 はい、それをレコーディングしたので、はい、こうやって皆さんにご披露しようと。そういうことですか、はい、タイトルとどのような内容の曲かちょっと教えてください、はい、あれから今でもこれからもという曲でございます。これ作詞の山本和恵さんが、はいはい、あのお友達からお聞かれになったお話で、あの、まあ、学生時代からずっと仲良くって、それがまあいろいろ人生を経てきたけれども、うん、今でもずっとやっぱり仲良くいってすごいあのいい仲だねっていう話を聞かれたそうで、それをもとに、まあ、私もあの幼稚園からのずっと友達とかまだ京都にもねおりますので、やっぱりこういう風に人生を経ていきたいなと思いながら歌いたいと思います。 いや、いい話、はい、僕もこの間ね、あの結婚70代かもう80近い お二人がね、うん、もう彼とは幼稚園から一緒だねみたいにしてびっくりしたことがあるんだけど、そんな感じだね。そうですね、はい、それでは曲タイトルもう一回紹介してスタートしましょう、はい、あれから今でもこれからも。どうぞ。無邪気学生気分そのままだった。頼りない先輩の私、あれからずっとずっと一緒、あなたとジャスミンティーで異国気分、両手で足りない
して私にもそれでもずっとずっと私の味方嬉しかったよ私もね同じだからね今でもずっとずっと一緒あなたとなイントロ聞けば外れながらも大はしゃぎね出会いと別れを繰り返す日々あなたに守るものができそして私にもそれでもずっとずっと一緒これからもずっとずっと一緒宮代さんです。はい、どうもこんにちは。よろしくお願いいたします。ね、久しぶりにこの前会うて、衣装そのままなんですけどね、衣装取りに帰る暇もなかったんで。あ、そうですね。ね、今回ね、僕は久しぶりに藤本健太郎時代の歌を歌うんですけど。あ、そうですか。はい、で先ほどなんかちょっと喋っとったらね、僕ねこのキャメラに向かって歌うのものすごく緊張すんね、本当に僕自分の実力の半分ぐらいしか出ないんよ。半分、ほな向こう向いて歌ったら。そうそうそう、はい、そうしようかな思ってんだけどね、ところがレコーディングの時ってどうなんて聞かれてね、いやレコーディングはほらディレクターとこう依頼不調となんか、偉いさんもめったに、向こうの部屋にいてはるみたいな。僕の時はそんな偉いさん来えへんやん、あんま緊張せへんかったけど偉いさん来えただうちの師匠が僕のために作ってくれた今更別れはないでしょうをレコーディングする時は、どうしようかな思ったんよ、作曲家やから多分気負るかな思った、気負らんかそれ緊張せへんかったね。ほんで他の歌はなんで緊張せへんかったらね、全部自分で作ってんねだからねレコーディングするやろ、ほんでディレクターと喋ってここちょっと音ずれてましたよ、もう一回やり直しますかって聞かれるやん、ちゃうやん、楽譜直しとったらええかな、俺が作曲やからって自分で言えんねや言えんねや、自分作曲家やから。もう偉い作詞の先生作曲の先生やったら何にも言えへんけど、もう一回歌い直さなかやん、きちっと歌わなかやん、俺はその日の調子で歌うやん、ほんでちょっとずれ、あ、ちょっと健太さんこれずれてますよって言われるやん、ディレクターに、なら楽譜をそれ俺の歌に合わせたらどれやねん言ったら、それでいいんですか、ええよ作曲家が言うてんねんから楽やで、その場で何場でもできるっていうそんな話でございますけどね、もうなかなか今年はイベントもなかったんで、デコトラのイベントはデコトラは今回
パラリンピックで有名だったね。あの布袋さんが乗ってたやつ ね。あれがね300台、うん、400台集まるイベントに僕はいつも司会と歌ってるわけよ。なかったの今年。あ、まあ、僕ら子供の頃トラックやろう言うてね、そう流行ったな。今年はね千葉さんも亡くなったしね、みんなトラックやろうの出演者でほとんど生きてないね。菅原文太さんとかキンキンとかね、亡くなって ね、まあ、大変ですけどね、まあ、来年こそはそういうイベントに出るんで皆さん久しぶりに歌いに行くんでまた見に来てください、はい、その時にいつも歌う歌がこの曲です、はい、男街道2です。どうぞ。お借りします。レッドを旅する移動局皆さん、ふるさと離れた谷ガラス渡り鳥皆さん、全国トラック野郎の皆々様、湘南にしょぼしょぼ乗っかっていきませんか。世の街どこも蹴飛ばして、桜さんには花吹雪、夢のかけ話ひとまたぎ、愛しい女神が待っている、水の都へアクセルベタで日本でアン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 、男街道ホルシのワンラインの登り勢、舞妓町京都の金看板もクリアになりました。人さらいに引っ張られてどうにもならんで、天下分け目の関ヶ原、峠越えればシャチの風、富士の星、夢を積みの都会道、天下無敵のトラック野郎、日本列島、あんあんあんあああああ男街道。了解しました。本日は FD 空中戦闘ありがとうございました。最終ラウンドまで事故らず焦らず滑らずとお過ごしお稼ぎください。まじゃご次回もの無理おっきにてんてん。小芝陽子さんです。どうもありがとうございます。よろしくお願いいたします。お願いいたします。今日はねオリジナル曲を聴かせていただきますが、はい、今日は、もう丸2年になります、うん、夢白夜を歌わせていただきます。はい、まあ、でも2年って言ってもね、やっぱりヒット曲は5年歌ってヒットする曲もあるし、僕も長く歌ってますし ね次から次へどんどんと出すのも、まあ、それもそれですが、はい、1曲を何年かかけて歌うっていうのがやっぱり浸透がダーッとね、そうなんです、ゆっくり浸透していくっていう感じ で今の時代にはそっちの方が合うかもしれないですよですね。うん、まあ、もうちょっと頑張って皆様にね歌っていただける作品になれば嬉しいなって思っています。いい曲でございます、はい、それでは早速聴かせてください。はい、それでは夢白夜聴いてください。どうぞ。なかったけれど気づいて
清水清さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、コロナの時代がちょっとね長くありました。そうですね。こんなに長くなるとは思わなかったですね。やっとね、もういろいろイベントとかも元に戻っては行ってますが、はいはい、その間、うん、なんか新しいこと始めたとかそんなことはないですか？いや新しいことは始めてないんですけれども、うん、新しい日にちは毎日来ますよね、はいうん、その程度です、うん、何回言わんと気が済まないタイプですけどね、はい、いやこれをきっかけになんかこのね生活を変えたというかね、うん、新しい趣味をとかいろんな話を聞くのでね、まあ、規則正しくはなりましたね、聞いてみたのが間違いでした。そうですね、朝起きて、うん、で昼働いて、うん、で夜ご飯食べてお風呂入って、規則正しくなったのは間違いない、はい、だから私本当に太ったんですから。そうですよね、だいぶ太りましたよね。本当に規則正しくしっかり食べるとね、うん、で動かないでしょ、うんうんうん、僕は今回約2年ぶりなんですけども、はい、多分大林さん太ってるやろなと思って、その分頑張って痩せたら2人でバランス取ってやったらいいですね、はい、ねえ、はい、今日は何を歌ってくださいますか？今日はね、カップリングなんですけれども、今カップリングの方を頑張ってるんです、ねえええー、思い出にさよならという曲を一曲歌いたいと思います。カップリングが売れるということもよくあることですからね、はいはい、それでは清水清さんです。お願いします。もう一度あなたに会いたくて訪ねてきました。風の吹く街へ、この坂登れば風見通り、遠い季節が色づく街、若かったあの頃、時に流れ生きていた何もかも、全てが
くゆくと思ってた。ごめんね、ごめんね。言いたくてあなたと思い出にさようなら。夢見た日々さえ懐かしく、あなたの笑顔がそこにあるように傷つき疲れて泣いていた。今は幸せ掴んだのか。過ぎ去ったあの頃、風に向かい生きていた。何もかも全てが流れゆくと思ってた。ごめんね、ごめんね。言いたくてあなたと思い出にさようなら。若かったあの頃、時に流れ生きていた。何もかも全てがうまくいくと思ってた。ごめんね、ごめんね。言いたくてあなたと思い出にさようなら。あなたと思い出にさようなら。北川景さんです。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。この間は北野さん橋をね、はい、歌っていただいたんです。カップリングはあの神戸なんですね。そうなんです。今まで大阪の曲が多かった。そうなんです。で京都に行って、そう、そしてまあ東北の方もととそんだんですけども、津軽があったね。津軽があった、うん、そして今度は神戸。あの滝野先生がね、うん、神戸の歌が少ないんですって今まで、はい、初めてだからこうして神戸作っていただきました。なるほどね、はい、あの神戸の曲は多いけど、はい、滝野先生の先生の曲が少ない。そうか、はい、いやすごい大事な曲じゃん。そうなんです、ね、大切にして歌っていきたいと思ってます。はい、はい、それではタイトル紹介をお願いいたします、はい、こうして神戸よろしくお願いいたします。どうぞ。悲しすぎるわ。
二人歩